はい、どうもセリカです。お夏休みイベント開催、休日は4連休ですもんね。裏ステージ出現率 100%、 裏ステージに挑戦して限定好きな入った宝箱を開けよう。そして動画視聴では青銭が3倍になるので、ドデカガチャで限定ドデカスキンをゲットしよう。また夏休みログインボーナスや限定チャレンジもありますよ。友達はいないですけど、青鬼オンライン楽しみたいと思います。はい、開催期間が27日まで、3時までっていうことですね。了解しました。お、これか、夏休みログインキャンペーンなんで真ん中だけ2000枚でも、ありがたい。これはいただきます。でですよ、ドデカガチャが、あー来たー、この子か、ワニ。ワニ、予想が当たった方すごいですね。おめでとうございます。ワニでしたか。ちょっと亀寄りの気分ではいたんですけど、ワニくん、え、ちっちゃくないこれ。ちっちゃくない、なんか。ゴー、ゴーなの？ワニくん。ちょっと可愛い感じで来ましたね。君だったんですか。全然わかんなかった、あの、モザイクでは。ワニくんですね。多分こう、這いつくばる系ですよね。これは嬉しい。ワニくん。ワニが来てくれた。ねえ。やっぱワニがいいですよね。はい、じゃあもう早速、回していきます。予定では300か400か500連ぐらいして、まあ、どこまで出てくれるかっていう感じでやっていきたいと思います。なので、今日はガチャメインですが、お付き合いよろしくお願いします。今ちょうど3時3分ぐらいですね。いけますか？出ますか？ワニでしょ？ワニ。ちょっと動きも見てみたい感じ。今んとこ出ないですね。なので、どれかスキン何が来てもいいですね。私、今んとこ。あ、でもクジラくんはスキンチェンジ済みだったので、クジラくん以外なら、一体でも嬉しい感じでございます。いや、出るかな。カピバラがね、結構早かった。何十連かできたので、まあそこまではちょっと期待はしないですが、まあ400連、500連するぐらいでは、なんか、できればワニくん、ゲットしたいと思います。ペンギンもね、欲しいし、このカピバラのスキンチェンジがピンクだったんですよね。あれも可愛いなというところですが、まあ、深追いはせず、スキンチェンジはまあ、いつかまたできたらいいなぐらいの感じで、メインはワニくん狙ってきます。今んとこ気配がないですね。3時過ぎって回して大丈夫でしたっけ。お、あ、お回していい。ゾウくん来た。ゾウまだだったね。スキンチェンジあと1体ありがとうございます。いや、これでも嬉しいですよ。ドデカガチャまだ私のとこに入ってきてないかなって文句言おうと思ったらちゃんと入ってた初期の初期の、すごいすごいうるさい車が、ごめんなさい窓から。さあ、来るか。今んとこ1体ですよね。いやー、100連ぐらいで1体の感じかな。今んとこ100連ぐらい終わりましたよね。いやー、そうか。もうちょい、どでか単独ならば、もうちょい来てほしい感じですね。50連に1体ぐらいは、なんか来てほしい感じ。まあ、どでかが増えれば増えるほど、確率がね、まあ、やっぱり下がっていくんで、仕方ないんですが。やばいよ。やばいですよ。できればね、新作欲しい。で、何日までだ？今日22でしょ？ 27 まで3倍ってことならば、かなり貯めやすいので、青銭。ちょっとそれもありで使っていきたいと思います。あ！来たー！ようやくスキンチェンジ、行くことができました。カンガルーは緑だったかな？グリーンだったかな？ 5 体揃った！よし、これで2体目のスキンチェンジになりますね。お、嬉しい！結構なペースで来てくれてる感じですか？まあ、100連に1体ぐらいの感じ、80、お、わ、わ来たー。サイはね、1体持ってたので、これ2体目かな ?2 体目ですね。このワード好きなんですよ、主任が。サイくん、2体目。あ、結構ハイペースって言ってると出なくなったりもするので、気持ちを静かに回していきたいと思います。狙うはワニくんなんで、で、私、ライオンまだ持ってないんですね、そういえば。ライオンはね、1体も出てない感じ。カピバラとね、サイとかはね、いただけたんですけど、ということで、ライオンも狙っていきたい。ひどいな、これ。もうすぐ200連が終わる感じですね。出るのかな？出るのかな？なんか、大きいのかな？ちっちゃいのかな？で、あとはワニくんがスキンチェンジすると、何色かっていうのが気になる。青とかだったらすごいんですけど、何色かな？まあ、スキンチェンジまでするとかなり青銭必要になってくるので、よっぽど余裕のある方しか回せないのかもしれないんですが、5体出すってすごいですよね。え？夏の修学旅行みたいな。
ひどい感じ。おお、来た来た来た。あれ結構、これ3体目ですかね。え、4体目か。4体目だ。すごい。ゾウ、カンガルー、サイ、シロクマ。おお、シロクマもあと1体。リーチかかってきましたね。いいですよ。もう100万枚は切る覚悟でやっていきます。やります、やります。今200連超えて250連ぐらいかな。全然わかんないですけど。300連は軽く回していこうと思います。もう出た方いらっしゃるのかもしれない。今ね、ちょうど3時10分過ぎぐらいですね。早めに出てくれるか、まあ何回かまたいで出す。日にちまだありますんで、溜まったらまた回すっていう感じでいきたいと思います。ゾウの時はひどかった。47万枚ぐらい使って、出たんでしたっけ、出なかったんでしたっけっていうぐらいひどかった時もあったので、おお久しぶりのフィッシュマンみたいなのがいた。でも最近なんかドデカは比較的、まあメインの子じゃなくても出やすくなってる気もしないでもない。ちょうど300年ぐらい終わりましたか。ひどいもんで。出るかな、まあ、出なかったら時間あけます。もしくは気が進まなかったらまた回していきたいと思います。いや、地蔵が多いな。さあ、出るか。今のところ4体ですね。ペンギン来ないですね。もう新ガチャと一緒にしててもらった方がよかった。こんだけ回してるうちにクリオネとか出たかもしれないって思うと、ねえ。はい。じゃあ、あともうちょっと回していきます。いきます。回します。もう1体か2体ぐらいゲットしたいんですが、そうだね。あと150連ぐらいでちょうど90万枚ぐらいになるかな、残りが。そんな感じで、一旦諦めて、また次、時間空けて慌てに溜めて回したいと思います。やっぱり多少余裕があった方が回せるんでね。とはいえ、止まっちゃったな。どでからしあったのにな。ひどい。スキップの方がいいのかな。スキップ地獄いきますか。出ないか。スキップ、まあね、見てらんないと思うんで、スキップも混ぜながら、いきたいと思います。まあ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 。青銭がどんどん減ってく。来た来たー、いるいるいる、一番最後にいる。はぁ、来た、よかった、ありがとうございます。ワニくん、ありがとうございます。なんでお前が出てんねんってまた言われそうなんですが、青銭ね、13万枚ぐらい使ってますね、この10分足らずで。回したのは500例まで回してないか、430ぐらい回してますかね。あー、なかなか手強かったです。スキップ地獄の果てに出てくれました。ありがとうございます。ライオンはまだでした。結局、また回したいと思います。あ、よかった。とりあえずは1体なんとかゲットできました。じゃあ早速、使いたいと思います。はい、とりあえずセッティングするとこんな感じ。後ろに長そうですね。横が長いのかな?そんな感じですね。早速、行きたいと思います。今ちょうど3時15分ぐらい、16分ぐらいですね。たまたま今日半日お休みになってたので、なってたのでっていうか、もう夏休みですもんね。たまたま今日半日休みだったんで、ドデカガチャが3時で引けたっていう奇跡的な日です。よし、やっていきます。横向きがどうかですよね。動きと後ろ向きと気になりますね。いや、ちっちゃいんですよね。下手したらデカキンさんよりちっちゃい感じなんですよね。大丈夫かな。ドデカですか、ちゃんと。あれ?あれ?思ったより、あれ?あ!お!ちょっと待って、思ったよりちっちゃいな。あれ?横。いや、顔は長いですよ。確かにワニ。顔はいいですよ。体がちょっと短いかな。尻尾がちょっと短いかな。予想より。あれ?短いのプリプリしてる。あ、ここもちょっと、もうダメだな。厳しいな、ここ。あれ?なんか、もう一回り大きかった。うわっ!亀みたいだよ。あれ、もっと体がさ、ぐねんぐねん、こう左右に揺れる感じで欲しかったな。個人的なワニの願望で言うと、手足の短さはいいですよ、だいぶ。顔の長さもいい、めり込んでるけど。ちょっとね、後ろ姿もっとうねってて欲しかった。おー!あと尻尾ももっと長くてうねってて欲しかったな。いや、でも一生懸命作られて、考えられたスキンなのでね。これ以上長かったらまた使いづらいとか文句が出るかもしれないから、青にオンラインではちょうどいいサイズなのかもしれない。尻尾短い。顔だ。尻尾プニプニなんですけど、まあね、でも ドデカスキンってあのリアリティよりはデフォルメで可愛らしいのでね、作られてるスキンなので、まあ、これはこれで可愛いのかもしれない。
何色になるんだろう。まさかスキンチェンジしてる人もいたりするんでしょうか。これはね、私は何ヶ月か経ってスキンチェンジできるかどうかっていうぐらいなので、まあね、楽しみに待ちたいと思いますし、どでかのタイミング月1ぐらいですかね。やっぱ貯めとかないと急に来るとなかなか厳しかったりするんですよね。3倍の時にやっぱり頑張んないといけないのかな。まあ3倍じゃなくても頑張んなきゃいけないですね。ちょっと青旗甲子園ちょっとサボり気味で、旗もねまだね3000本か4000本ぐらいしか集めきれてないんでね、報酬もデカキンさんキラキラにしたり本当は頑張んなきゃいけないんですが、っていう感じでワニくんでした。今回はもうね、カメかなーぐらいが8割でしたね。2割ワニかなーぐらいの感じでしたけど、予想が当たった方すごい、あ、待って、シーラよりちっちゃいじゃんこれ。ワニさん、シーラよりちっちゃいよ。もう一回りかな。今からでも挑戦いただけるんならもう一回り大きくしてほしい。なんかちっちゃいもんね。多分どれかの中でも小ぶりなんじゃないかな。見えない見えない見えない、ダメだ、ガスマスクが足りない、死ぬはぁ、お亡くなりになりました。はい、ワニで対戦という感じで転がってますね。彦星さん、お逃げおめでとうございます。はい、こんな感じで一応ドデカガチャ早速引きまして、13万枚ぐらいかな、420-430連ぐらいでワニが1体来てくれました。あとはゾウ1体、カンガルー1体でスキンチェンジして、シロクマも来て、サイも来ましたね。で5体来てくれたのか、結局13万枚で、まあまあの確率なのかな、上がってるのかな、どうなのかな全然わからないんですが、という感じで、またもしスキンチェンジされた方いましたら、カラーなど情報いただけたらありがたいなと思います。はい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。よかったらまた他の動画も覗いてみてください。それではまた、バイバーイ。